の中を流れてきまして、この建物の地下にあるポンプで押し上げられ、名前の人前と配置いただいていきます。で続いて敷地内をご覧いただきますと、青く黒の丸い鍵盤のようなものがご覧いただけます。あちらがトンネルを掘りました機械、シールドマシンの一部になります。え表面にはたくさんの突起物がついておりますが、あちらが土を削るカッタービットと呼ばれるものになりまして、約600個ついています。